どうも、始まりました、もちつチャンネルです。さあ、今回はですね、ちょっと悲しいお知らせというか、お知らせ、脱退のお知らせでございます。まあ、うちのチャンネルね、大学受験プロジェクトっていうのをやっていましたが、一人脱退しなければいけないという状況になりました。まあ今年はね、あまり動画自体流さなかった、まあ申し訳ね、みんな受けてくれなかったりとかだったんですけど、で、まあそもそもね、誰がいたんじゃっていうね、感じになったかもしれないんですよね。あんま流してなかったですもんね。なんですが、早坂がですね、もう7ヶ月ぐらい出てないんですよね。脱退ということになりまして、まあ別に子供ができたわけではありません。はい、そういう問題ではなくて、今回のことは、まあ、体調がずっと優れなかったんですよ。その7ヶ月前かな、から言われてて、ちょっとやばい状況だっていう話で、で、まあ、やっと、回復はしてきたけど、もう12月だから当然間に合わないと、大学受験間に合わないということで、まあできないですね、受験は。まあ東大目指してますから、その大研でね、高卒認定から、東大を目指してたんですけど、まあちょっと普通に受験できるような状況じゃなかったんで、まあこれはしょうがないという判断でございます。まあ、何人かはやっぱ見てるんで、目の前で、まあ当然受験できなくなっちゃう子っているんですけど、で、目の前で見る子はそんなにいないんだけど、ね、まあ映像授業とかだったんで、ですけど、やっぱ昔働いてた中で塾とかでね、やってた中、あと学校で働いてた中で実際受験できなくなったっていう人は、目の前でね、3人かな、見ているんで、まあその人たちのことはちょっと思い出されたかなっていう感じですね。もう完全に受験は不可能。というのでね、まあ、ちょっと似たような境遇の人も一人で塾で働いてた時ですね、見てはいるので、まあ思い出したかなっていう感じです。まあまあしょうがないです。だからできるんだから、本当にさ、皆さん恵まれてますよ、本当。もう、なんか勉強したくないって言ってやらないとかさ、まあ、受験が怖いって言ってねやらない人たちもいるけど、本当もう物理的に受験できない人っているからね、そういう人たちに比べればすごい恵まれてるね。やればいいだけなのにさ、やりたいのにできないっていうね、そういう人たちとは違うじゃないですか。だから本当にね、受験したいのにできないっていうのは、まあ、かわいそうでしたね、見ててね。ということになります。だから、これからは、プロジェクトの方ですね。まあ、もう多分毎週さすがに出ていくと思うんですけど、これからはね、受験シーズンなんで。うん、ちょっとユーロもずっと出てないですね。今、ユーロ土日アルバイトしてるんで、そう、バイトしながらやってんだよね。だから、ちょっとだいぶ出ていませんが、それに対して、まあね、和子とかは大学行ってるから土日出れないとか、ね、横山も平日はずっと勉強してるから、ね、土日じゃないとっていう感じだったんで、だからスケジュールがみんな合わないでっていう感じだったんですけど、まあ、まずは土曜日に、はい、和子の5時間半ぐらいの生配信が出ますので、はい、そちら見ていただければと思います。あの、生配信じゃないんだ。収録です。生配信分を収録しております。生配信で流れるのは嫌だっつったので、その問題解いてるところですね。はい。共通テストパックの方が流れますので、はい、そちらを見ていただければと思います。で、その後に、その次の週にはユーロの方もやりますんで、ユーロと和子がやるっていうのが流れますので、はい。そちらを見ていただければなと思います。はい。ぜひとも応援よろしくお願いいたします。はい、ちょっと悲しいお知らせではございました。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.